とガンボーイとゴム G3。 このチャンネルは無知ながらに小遣い制貧乏ライダーがなんか頑張る感じです。ご了承ください。難しいことはわかりません。ごめんなさい。よろしくお願いします。覚悟を決めましょう。G3